本当に夢のような3日4日間でした。もう多分二度とないなと思うぐらいの楽しい旅でしたね。五稜郭の桜も見せていただいてすごい素敵でした。本当に本当に短かったっていうふうにおっしゃっていただいたのが一番印象的でした。 あっという間だったって思っていただけたのが非常に満足していただけたというか楽しんでいただけたのかなっていうふうに感じましたので非常に嬉しいなと思っております。